はい、どうも、名古屋塾講師チャンネルをご覧の皆さん、どうも、塾長の井上です。どうも、こんにちは。今日はですね、問題集参考書紹介シリーズになります。今日はこちら、標準問題集英語受験研究者から出てる教材になります。こちらの教材、学年、1年、2年、3年っていうのでね、ちゃんと分かれてあったりとかします。まあ、まとめて説明をさせていただきたいと思います。もし興味ある方は、チャンネル登録、高評価だったりとか、あとね、ブログでこういった参考書をまとめてたりとかしますので、そちらもチェックをしてください。それではどうぞ。はい、じゃあ話をしていきたいと思います。この教材、受験用、定期テスト用、修復習用、まあ、定期テスト用教材っていう位置づけでいいんじゃないかなと思いますね。定期テストの、その文法をちょっと勉強したいなっていう感じでいいと思います。この教材は一つ一つ、文法の名前があります。分子だったりとか仮定法だったりとか、そこの分野の問題が基本的にはね、2種類ぐらい、基礎問題っていう、基本問題っていうものと標準問題っていう2種類あって、ちょっと難しいステップ3っていうもので、応用問題があったりとかします。でも基本的には1つの分野につき2つ、基本問題と標準問題、それが見開き1ページずつって感じですかね。でこれがね、量が多いかどうかって言われると、普通かな。この1冊で文法じゃ全部対応できるかって言ったら、やっぱそれはね、違うかなと思います。もっとちょっと増やしていかなきゃいけないかなと思うんですけども、一応、学校の定期テストに向けての対策を取りたいっていうんであれば、この教材でやっていくっていうのも一つの手じゃないかなと思います。レイアウトに関してっていうのは、非常に普通の、英語の教材かなと思います。悪くはないですね。悪くはないんですけども、ただもうちょっと量が増えてもよかったんじゃないかなっていうのが個人的な印象ですね。だけどそれはね、どうしてもしょうがないですね。一つの分野につきっていうと、ちょっと少ない印象はあるんですけども、しょうがないのかなっていう印象ですね。なので、これ一冊でどうにかなるっていうわけではなく、やっぱもう一冊、もう二冊ぐらい買った方がいいかなと思います。定期テスト以外で使えるかって言ったら、受験用としてはちょっと弱いです。文法の復習ぐらいでは使ってもいいかなと思いますけども、ただ受験用教材としてはすごく弱いかなと思うので、やっぱり定期テストとして位置づけて演習するっていうのが一番いいんじゃないでしょうか。ぜひ参考にしてください。参考になったって方はね、ぜひチャンネル登録、高評価、ブログもよろしくお願いします。それでは皆さん、バイバイ。